11時。気がしない。壊したらどうしよう。じゃあもうちょっと開いてくれるかな。どうやって入れるのこれ。ちょっと待って。よいしょ。傷ついたかも。傷ついた。
うしよう。どうやって入れるの？さっきの映像見るか。上だったかな。あ、上だ。傷つけちゃった。